いいかな。アンナ、どうしたのですか？もう、私のことはアンナさんと呼んで。今ね、新商品を考えてるの。新商品？神竜様は恋人たちの記念日って知ってる？聞いたことがあります。その日は恋人たちが互いに贈り物をし合うとか。そう、それよ。恋人たちは毎年花を贈り合っているわ。でもいつもそれじゃ飽きちゃうでしょ。そんな既成概念に革命をもたらす画期的な新商品を作りたいと思ってるの。おお、難しい言葉を知っているんですね。もう子供扱いしないでったら。神竜様も力を貸してちょうだい。何を作ればいいのかいまいちピンとこないから一緒に考えてほしいの。そうですね、恋人の記念日ですよね。だったらネックレスなんてどうですか？ひひ神竜様って意外と凡人ね。ネックレスなんて世の中に溢れてる。平凡すぎて面白くないわ。そうですか。人はどこにでもあるようなものを欲しがらないの。特別な一つしかないものを欲しがるの。そういうものを考えないといけないのが商売の難しいとこなのよね。なるほど。ではめげずにもっと考えてみましょう。アンナさん、あのあと新商品は思い浮かびましたか？それが全然。アンナさん、どうしたんです？まさか泣いて。泣いてない。でもちょっと落ち込んでるの。私一人前の大人だと思ってたけど、実際は見た目も中身も一人前には程遠い子供なのよ。だから恋人の日のための新商品が何一つ浮かばないんだわ。わかりました。では、私が一肌脱ぎましょう。え？もう一度、私の新商品の案を聞いてください。あれからずっと考えていたのですが、工芸品を使ったネックレスなんてどうでしょう？あ、でも、ネックレスは。確かにネックレスは、ありふれた贈り物かもしれません。でも工芸品を使ったものなら、みんな色も印象も違って、素敵な一点物になると思いますよ。アンナさんの故郷は確か工芸品が盛んですよね。それに紐をつけてネックレスにするんです、はあ、ダメですか？いい。それすっごくいいかも。ありがとう神竜様。なんだかやる気が出てきた。よかったです、アンナさん。アンナさん、ネックレスの進みはどうですか？神竜様、見て、半分ぐらいできたの。わあ、とても可愛いです。神竜様のおかげよ。本当にありがとう。この間は弱音を吐いちゃってごめんね。でもこれができたらもうそんなこと言わないわ。頼もしいですね。でも弱音を吐くのは悪いことではありません。立派な大人たちもみんな弱音を吐くものです。辛くなったら何でも私に話してくださいね。そう言ってもらえるなんて嬉しい。神竜様は私の恩人よ。あのね、このネックレスの名前、神竜にしようかなって思ってるの。気持ちは嬉しいですが、やめた方がいいかと。もっと売れそうな名前にしましょうよ。ああ、神竜様が照れてる。かわいい。じゃあこの名前に決まりっと。せめてもう少しひねるとかおしゃれにするとかした方が。聞こえない、聞こえない。さーて、完成に向けて頑張ろう。これは
即日完売間違いなしよ。はあ、あんなに楽しそうですし、名前のことはまあよしとしましょうか。商売繁盛を願っていますよ、アンナさん。